タイミングベルトを交換するのに、ネジを全部外せば見えてくるんですが、1個ですね、ここにクランクプーリーのボルトがあるんですよ。簡単なのは、ラジエーターを外して前からインパクトでバッと緩めて、締めるときもインパクトの1ぐらいで思いっきり締めとけば問題ないんですが、そういう設備がないときにどうするかですよね。クランクプーリーに穴が開いている場合は、そこへ回り止め突っ込んで固定することもできるんですが、これはそういう穴ないですね。あと、よう見るとですね、真ん中のボスというか、ここはプレスで成形されとるんですが、この外は、これは鋳造してあるんだと思うんですよ。ほんで、外と中をゴムで貼り合わせてあって、トーショナルダンパーというんですかね。クランクシャフトのねじれ振動を吸収するようにできてますんで、あんまり外側を固定して内側ガンガン回すというのもあんまりやりたくないですよね。そんぐらいで切れるようなもんじゃないですが。あとは車によってはフライホイールが、エンジン後ろのフライホイールの周り、トランスミッションのどっかに穴が開いとって、そこからドライバーとかマイナスドライバーとか突っ込んで回り止めすればクランクシャフトが固定できるものもありますが、これはトランスミッションの周りに穴が何もありませんので、その場合はセルフスターターモーターを取り外して、その穴からなんか入れてフライホイールを固定してこれを緩めると、クランクプーリーを緩めるという作業になりますね。ちょっとめんどくさいんであんまりそういう作業したくないですが、セルモーターを取るのが非常に困難な場所についてますんで、それができるもんなんかというのをちょっとやってみますかね。このようにやると、わけのわからん液体を地面に流すということが防げますね。ほとんど回収できますね。
若干サビも発生してますかね。サビで最初くっついてますよね、これ。オルタネーターを外しても、こっから前からセルモーターなんとかしますかね。なんとなくストラットバーも邪魔なんで外しますかね。かなり困難でしたが、なんとか外すことができましたね。これでフライホイールが見えるんですよ。見えるかな？見えますかね？この歯車にバールかなんかを突っ込んで回り止めをすると。そしてクランクプーリボルトを緩めます。この方向へバール入れてますね。
部品をこのカムのシールで、クランクのシール、それからこのアイドラベアリング、テンショナーのベアリング、これも変えりゃいいんですけれど、目的がですね、ここから脱出させることなんで、とりあえずこの切れたら走行不能になるこのベルトを変えて、で再度組み立てて、エンジンはそれで終わりにしますね。また機会があれば後日全部やるということになるでしょうね。でこれも外さないといけませんね。研磨してきました。中のグリス成分が蒸発してると思いますんで、普通は変えてください。今回これ頼んでないんで、もう再利用してちょっと試運転まで行きますけど、次開けるときは多分あると思うんで、このラジエーターとかホースとかを交換しようと思いますんで、その時もう一遍タイミングベルト開けて、これはもう取り替えます。
ちょっとエンジンの粉がいろんなとこ吹いてるんで、これもそのうちどうにかしたいですね。これまた車が決まったポジションに入ったらもう一遍徹底的にやりますかね。カムキャップのここにこの境目ですか、境目の端に、今塗ってありますけど、こういうシーラーを塗ってください。ここへ。で、後ろはここですね。ここは合わせ目がありますので、この境目に、これはちょっと上の方まで、小側方まで塗らんでいいんですけど、この端っこだけですね。これ黒いボンドがついてますんで、何回かこのヘッドカバー、ガスケットを変えてるんでしょうね。なんか新しいような感じがするんで、ひょっとしたら放置されるしばらく前にやって、その後事故を起こしたかもしれませんね。ここは掃除をするのがめんどくさいんで塗らんでいいですから、ここはこの角だけに入れてください。この角だけ。